こんにちは、小原です。今日は日本製の焚き火台の紹介をしたいと思います。はい、こちらです。マーグズの新製品でラプカと言います。それでは組み立ててみたいと思います。はい、こんな感じでオープンしてこれがセットになってます。で、まずフレームを組み立てます。こうですね。はい。で、ジョイントを片方のところにこうつけて、で、こっちもこうやってつけます。はい。で、次が、買受けパネル。これが、A、B があるので、こうやって穴の中に差し込んで、この設置するところで広げます。カチッといったらあれなんですけども、1回でもパシッとはまっちゃいました。これさすが仕事が丁寧で、日本の職人さんの真心がこう伝わってきます。こうバリもないので、手もなんか痛ってなることがないので、すごいなぁとさっきちょっと実感しました。はい。で、次がロストルです。この上に薪が乗せれるようになってるんですけど、これも溝のところでこうやって乗せて、はい。で、さっき薪を買ってきたので、これをちょっとイメージこうやって乗せてみます。こんな感じになります。で、次がこの五徳です。棒の五徳です。で、高さが3段階あるので、いろいろ調整できるようになってます。で、こうやって乗せて、ここにこうスキレットとか置いたりとか、はい。で、あとこれが別売りなんですけど、これがスティックというもので、じゃーん、すごいですね。これはお肉を刺してここに置いて、ぐるぐると使ってやると、なんでしょう、ケバブみたいな感じですかね。買ってなるようになってます。で、今晩はここでこの焚き火台を使って、キャンプ料理を作ってみたいと思います。はい。ではその前に、温泉に行ってきたいと思います。
これにそれ入れるんだよ。それこれを。これはアヒージョにするんならアヒージョにしてこれそんなにあれなの置いてたもん。めっちゃ熱いよこれ何の味もせん。あんな味もしない。何の味も。そうなの？大丈何の味もしないでしょ。茹でたパスタがちょっと油っぽい。油っぽい。やりすぎる。ちょっと本当下手するとね、いや傾いてさ、またガシャンっていって。多分いっぱいない。いや落ちちゃったらさ、落ちちゃったらいいんだよ。拾ったら拾えば。マジか。多分いっぱいないって言うよ。誰かが。なんとか私基本的なラーメン。いやベーコンも美味しかった。あれもちゃんと焼いたもんね、あれちゃんと。燻製やっぱり弱火で焼くとあれだね、肉汁がしっかり出る。なの。危ない。和風になった。味を入れる。アヒージョはこれ一回火通して、他のもあれ、オリーブオイル入れるの。オリーブオイルで煮る。はい。そうなんです。これ。なんか遠いからそうなってるじゃないですか。いいよ。これこんなに。普通なの。
結構火の管理が難しそうだね。ワンサイズでかいのなかったね。これこんな感じ。こちらもうない。これもですか。光がいい感じですね。マジか。だからあれ。大きいは大きいほどね、どんどん乗っける。多分ね。寝れるところは確保できるんだけど、でもあのテント何って何からね。
ごくない？もうちょっと焼こうよそれ。100？焼いては横澤鉄板で。入ろうとしない。